新垣結衣は中学生の頃、バスケ部のマネージャーを務めるが高身長のため他校から最終兵器と恐れられていた。18歳になるとヤモリ科のヒョウモントカゲモドキを飼い始める。名前はシーちゃん。シーちゃんがコオロギを美味しそうに食べているので自分も食べてみる。23歳になると私服姿が週刊誌に掲載される。いささか残念なファッションと書かれてしまう。25歳になるとラーメン屋に入るところを週刊誌に取られ、いささか残念なファッションと書かれてしまう。まとめサイトにはまる。それを聞いた2チャンネラーたちは、俺の発言読まれるかも、緊張してきたと盛り上がる。27歳になるとドラマ逃げ恥でキスシーンを披露。2チャンネルでは俺の楽器何するんだと絶叫が並び、サーバーがダウンする。29歳になると T シャツが6000円すると渋る、ケチなのかなと発言し、千鳥大悟が全然ケチじゃないですよ、後で1000円あげるねと言われる。32歳になると星野源と結婚する。そのことで楽器ロスが広がり、脱力感が半端ない、何もやる気がしないなどの声が上がる。都内企業では新垣結衣さんがご結婚されて仕事に集中できないことが想定されるので、社員に特別休暇を与える。世間を揺るがすほど愛されている新垣結衣であった。